今日会見開いたのは、私ども政治家女子48党としましては、彼の逮捕に関してですね、当然逮捕はイコール有罪確定ではございません。彼がやったことについて全てが正しいということは思っておりませんが、そうは言ってもですね、彼の言っていることが正しいこともあれば、必要以上に罪を着せられる可能性もあります。ガーシーが嘘の正義よりも真実なく、嘘の正義よりも真実なくという公約を掲げて当選していることからもですね、今後ですね、ガーシーのこういった司法での戦いを政治家女子48党として全力で応援サポートしていくということ、並びに、この帰国によってですね、これまで、疑惑で止まっていた政治家や芸能人、そしていわゆるお金持ちといわれる実業家ですかね、ガーシーの暴露によってですね、本当なのかな、これガーシーの言っていることが本当なのかなっていう国民の方たくさんいらっしゃると思います。私もその国民の一人ですが、これが、いわゆるこれの答え合わせが行われる可能性が極めて高くなる。このまま帰国しなければどっちが正しいのかというのがわからないままで、国民の皆さんがうやむやした形で終わるところがですね、ガーシーが帰国することによってオールクリアになることはないにしても、個人名を出せば綾野剛さんであったりとか、実業家の方であったり、ドワンゴの川上さんが訴えていることがですね、どこまでが彼らの主張が真実なのかっていうのがこれから明らかになっていくことになるという意味では、非常にこの帰国については歓迎をしております。党としては歓迎をしております。で、今のところですね、この被害を訴えておられる方、いまだに民事裁判をしてきている方はいらっしゃらないです。党に対してであったりとか、ガーシーの弁護士の方に聞いてもですね、刑事の告訴はしているようですが、お金を払ってくれ、損害賠償金払ってくれなどの民事訴訟をしてきている方はお一人もいらっしゃいません。で、また党といたしましては、もうガーシーが今国会議員ではないんですけども、次期解散総選挙ですね、やったり2年後の参議院選挙においてはですね、本人の意向を確認しながら積極的に再度国会議員に挑戦してもらいたいという気持ちでおります。私の方からは簡単ですが以上です。ありますか。はい、私の方から言っているだけです。今回、緊急で帰ってこられるということでですね、ガーシーさん帰ってこられるわけなんですけれども、皆さんやっぱどこまで行ってもお忘れなきことをお願いしたいのが、やはり20万票以上もの票を獲得したこのガーシー議員ですね、実際は参議院議員としてですね、国会等の活動はできなかったんですけれども、やはり、今でもこんだけ注目度が高くて、このガーシー議員のこの態度というところに、ここまで記者さんも集まっていただく、この話題を、あくまでもちょっと冷静に国民の皆様に見ていただきたいなと。やはり偏見それだけを持ってガーシーは悪なんだというふうに見ずにですね、自分の自らの手でしっかり情報を取って、本当にガーシーが悪だったのかどうなのか、本当に逮捕されるべきなのかどうなのか、当時も言われてましたけれども、まだ有罪と確定したわけでもございません。なので、そういったところで国民の皆様にちょっと冷静に判断いただきたいなというところが私の思いでございます。私から以上です。